2番線急行の扉が閉まります。ご注意ください。急行の扉を閉めます。各駅停車出町柳行きが7両で到着します。黄色または緑の乗車駅丸印の1番から7番でお待ちください。各駅に停まります。森口市にはこの電車が先に到着します。茅島には19出町柳行きが先に到着します。
進